よっす、ス吉です。皆さん、はじめまして。ちょっとだけ自己紹介させてください。ちょっとやぞ。ちょっとやから許して。まず、名前はス吉です。このチャンネルでは体張ったりだとか、俺がやってみたいなと思ったりとか、今話題の、Twitter とかあるじゃないですか、動画。あれを実際に試してみたりとか、っていうのをやっていきたいなと思っています。よろしく。はい、ということで、早速、1本目の動画、やっていきましょい。降りてこい。今日の物よ、降りてくるんだ。今日はこちら、ボンビシュバーン、ヘリウムガスっていうことでね、ヘリウムガスでね、声変わるのは皆さん知ってると思うんですよ。このヘリウムガスを吸った状態でくしゃみをするとどうなるのか、これちょっと気になりません？皆さん気になってくれ。それじゃあ開けていきます。普通に遊んでみようかな。ここカット。あ、逆風からやのに吸ってもうた。こんにちは。変わってる？これ変わってんの？変わってる？あんま変わってないなこれ。これ普通に楽しいやん。久しぶりにやったわこれ。こんにちは。皆さんこんにちは。どうも。変わってる？これ声。変わってる。まず俺の普段のくしゃみを見せます。よし、やっていくか。こっからが勝負やからな。難しいでこれ結構。いくぞ。変わった？地味やねんもう。頼むって。声変わりくん頼むって。変わってくれ。よし、気合い入れるぞ。気合い。必見やぞ。世界が変わる。いけるかお前。いけるか？ちょっと変わった。俺の特技は目開けたままくしゃみできるんですよ。こうみんなくしゃーんって目つぶると思うんですけど、俺はこうくしゃーんって目開けたままできます。俺は